ハーフェル川、ハーフェル川、ホバルはドイツを流れる川である。メクレンブルクイコールフォアポンベルン州からブランデンブルク州、ベルリンを流れ、ザクセンイコールアンハルト州でエルベ川に交流する。この川は多くの湖を有する。全長は 325km だが、水源から川口までの直線距離は 69km。その間の標高差は、 わずか40.6メートルしかない。川は、はじめに、南へ、ついで西に、さらに北西にと向きを変える。こうしてこの川は、エルベガー湾で最も長い支流となっている。川口での年間平均水量は、秒速108メートルで、エルベガ支流の中では、モルダウ川、秒速150メートル、ザーレ川、秒速115メートルに次いで3番目である。最も大きな支流は、 全長 380km のシュプレー川で、ハーフェル川自身の2倍以上の水量、秒速 15m に対し秒速 38m を有し、全長においても、ハーフェル川を凌駕している。ハーフェル川は、ドイツ自然愛好会、ネイチャーフレインドンドイッチロンツ及びドイツ釣りシ連合、ドイッチェン・アングラーバーバンドの2004年の川に選ばれている。 ハーフェルという名前は、入植時代のコスラブ語あるいは古代ドイツ語に由来し、後のブランデンブルク辺境領に相当する地域の最も古い時代の領域名である、ホフン、港やハフ、入江が語源であると考えられている。語感である、ハフは、湾あるいは、湾曲を意味する。ドイツ語圏では、膨らみのある古代動機のことも、ハーフェンと呼ぶ。ハーフェル側の湾曲した形状は、 こうした、命名の流儀と一致している。ハーフェル川は、メクレンブルクイコールシュトレーリッツ郡の、メクレンブルク湖章地帯に源を発する。ミューリッツ湖畔から北東28キロメートルほど、離れたクラッツェーブルクのピーフェルシュトルフ地区とダベック地区の間にある、小さな湖ディーケンブルーフ湖から流れ出るのが、水源である。ハーフェル川の水源は、わずか数メートル離れた、 水車用の水路との間に、北海イコールバルト海を分ける、分水海が走るギリギリの場所に位置している。水車用の水路は、ペーネ川に注いで、バルト海へと流れるのに対し、ハーフェル川は、エルベ川となって北海へと注ぐ。ディーケンブルーフ湖から流れ出したハーフェル川はまず南に、向かって流れる。水源の小川が流れ込む、最初の大きな湖は、ケーベリック湖である。 続く、グランツナー湖でやや西に進路を取る。その後側は、パーゲル湖、ゾッツェン湖、イェッテン湖、ウーゼリナー湖、グローサーラブス湖、および、ベーゼンベルク近郊のボプリッツ湖を追って南に向かう。その後、上部ハーフェル水路として、規則正しく並ぶ多くの水門やドレーベン湖、バクニッツ湖、グローサープリーペルト湖、エルボーゲン湖、ツエルン湖よびレプリン湖を抜けて流れる。 最後の二つの湖の間に、ブランデンブルク州との宗教を越える。フィルステンベルク付近でハーフェル川は四つの流れに分流し、小さなバーレン湖やシュベット湖を通る。川は東に向かって、シュトルプ湖に達した後、蛇行しながら、引き続き運河化されている、チェーデニックに向かって南へ流れ、その後、ホス運河として、リーベンバルゲに至る。この後、メクレンブルク湖小地帯から離れる。 続いてハーフェル川は、オーデルイコールハーフェル運河と平行に、南西のオラニエンブルクへ向かう。この町で川と運河は分岐している。この少し下流で、ハーフェル川は、ベルリン西部のシュパンダークに至る。ここで東から、シュプレー川を合わせる。この後ハーフェル川は、ゆったりとした様相を呈する。テーゲル湖とシュパンダー湖、グリューネバルトの西側に広がるグローセバンゼー湖、プファウエン。 クジャク島という小島もある。ユングフェルン湖、ティーフ湖といった大きな湖が連なっている。ポツダムの後は、テンプリン湖、シュビーロー湖、グローセツェルン湖と続く。ポツダムの地域の中にフロイントシャフト島という小島があるが、その北側がハーフェル川のいわゆるアルトファーと、古い流路であり、南側をより幅の広いメインのニューファと、新しい流路が流れている。シュビーロー湖で、 川は折れ曲がり、北西に向かう。この後ハーフェル川は、ショ市トシベルデンのクローセツルン湖を通り、北側のショ市トシケッチンに至る。ここで、川は西に曲がっていくつもの流れに分流し、続く、トレベル湖で再び一つに交流する。この後大きな湖がないままハーフェル川は、ブランデンブルクアンデアハーフェルに至り、ベイツ湖からの流れが注ぎ込み、そのままブライトリンク湖を呼び、 プラウアー湖へと続く。これらは、メーゼル支ン湖及びクエンツ湖と共に大きな湖の風景を作り出している。これに続く、ベント湖からは、エルベイコールハーフェル運河が、マクデブルク方面、西へ分岐する。プラウアー湖でハーフェル川は曲がって、北のプリッツァーベル湖へ向かう。ここからは、ブランデンブルク州で最も大きな自然公園である、ベストハーフェルラント自然公園を流れ。 この公園の生命線となる。この後、ハーフェル川はプレムニッツ及びラケの、ふと伸び、数キロメートル北に流れ、ギルパー湖で西に曲がる。この辺りは、ブランデンブルク州とザクセンイコール、アンハルト州の宗教に一部接している。リンガーとドッセン川を合わせ、川口まであとわずかというところでハーフェル川は宗教を、越え、最後のザクセンイコール、 アンハルト州に入ると、ハーフェルベルクで、西へ向かう運河と北に向かう流れに分し、それぞれエルベ川に注ぎ込む二つの河口を形成する。ハーフェル川の全長 325km 中、285km は、ブランデンブルク州に属する。ハーフェル定地がせき止められて形成された隣接する、ショータクチリン湿地、ハーフェルレント湿地、ドッセヌ町及び、イエクリッツ定地は、 中部ヨーロッパ内陸湿地の一部を形成する。ハーフェル川は都合の良い水路として中世に前世紀を迎えた水分交易を支え、漁業は長い間この地域の主要な経済活動であった。ブランデンブルクの歴史と経済発展はハーフェル川と密接に結びついている。スラブ人の入植時代にはサウヒエ、ポツダムの南西部とハーフェルランと、 ベルリンの西部に入植したハーフレルン族とその東側にあたるシュプレバーネン族をハーフェル川とその支流のヌテ川が支えた。ハーフェル川及びヌテ川沿いには様々な城が築かれた。ハーフェル川沿いの主な城には出版ダウ城郭、ポツダムのヌテ川川口の対岸あるいは現在のブランデンブルク市に含まれるブレンナボールなどがある。アスカーニ園家のアルブレヒトコ港は 1157年にシュパンダウでシュプレバー連続を打ち倒してブランデンブルク辺境白領を創設した。2000年、2001年のザクセン州のゴットロイバ川、2002年、2003年のバイエルン州のイルズ川に次ぐ第3回ドイツの川コンテストで2004年、2005年の川にハーフェル川が選ばれた。この受賞はハーフェル川中流域を 大型船舶が航行できるように計画されていた河川改修計画に対して、この広いない川の自然景観を致命的に損なうものだとの継承を鳴らした。1992年、川の自然景観の多様性、自然美を守るために30以上の団体からなる、ハーフェル川改修に反対する行動同盟が結成された。上流から順番に記載、上流から順番に記載、楽しく、 ご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。